はい、トライラの川原です。今回は Vegas Pro モーション解説動画の追加解説としまして、縦型のショート動画の作り方を解説していきます。動画編集や Vegas Pro が初めての方でも短時間で習得できるように縦型動画の作り方の基礎をコンパクトにまとめましたので、ぜひチャレンジしていただけますと幸いです。本編の Vegas Pro モーション解説動画はアニメーション制作、モーションデザインの視点から Vegas Pro の使い方を一から学べる動画講座です。今 Vegas Pro 本体を購入するとこちらも付属していますので、ぜひ本編もお役立てください。ではショート動画の作り方の解説を進めていきます。まず縦型動画用のプロジェクトを作成します。プロジェクト設定を開きます。縦型に変えていきます。横幅を1080、高さを1920。これが一般的な縦型動画のサイズとなります。あとはフレームレートですね。30個まで作るか60個まで作るかと。ここではまだまだベーシックな 29.97、30個まで進めていきます。これで OK を押すと、プレビュー画面が縦型になります。で、縦型にするとパソコンの画面サイズによっては表示が小さくなってしまいますので、このタブですね、外に出してしまうとやりやすい場合もあります。コントロールキーを押しながらビデオプレビューのタブを外に出します。ちょっとこれコツがいるのですが、しっかりコントロールキーを押し込んだ後にドラッグで出してください。戻すときはまたコントロールドラッグで戻せます。コントロールキーを押した状態でタブを外に出す。こうすると縦型でもこんな感じで大きく表示できます。モニターを2つ使っている方はこうですね、チェックを入れておくともう一つのモニターにこの画面が全画面で表示されます。お使いの環境によって使い分けてください。ではこれで縦型を作る環境が設定できましたので、次に動画素材を配置します。パソコンの中から動画をドラッグで配置します。今回はこちらのフリー素材を使っていきます。こんな感じの動画ですね。この動画の使う部分を切り出していきます。今回は作例ですので短めに作っていきます。例えばスタート位置は少し縮めておいて、ひとまずこの辺りまでとしておきます。そしてこの動画の配置ですね。今横向き16対9横向きの動画を読み込んで縦型の画面に配置しましたので、このように真ん中に小さく表示されていると。ではまずこの横向きで撮影した動画を縦型にフィットさせる方法からやっていきます。イベントパンクロップを開きます。このイベントパンクロップでこの動画の表示位置ですね。この画面サイズに対して動画のどこを表示させるかといった形になっています。デフォルトの状態では元の動画にフィットした状態になっています。そしてプリセットから1対1正方形にすると表示する形が正方形になると。4対3にするとこんな感じですね。4対3の画角で表示するといった形となります。ですのでこの縦型16対9ですねにする場合はこの表示サイズも縦型の16対9にすると。でこれプリセットにはないので手入力で設定していきます。これがこの表示サイズの幅と高さになるので、まず縦横比の固定チェックを外して手入力します。プレビューサイズと同じ幅1080で高さを1920とします。そしてこの状態でまたロックしておいて表示位置を調整します。マウスホイールのグリグリで拡大縮小できます。こうするとこの横型の動画を縦表示全画面で表示することができます。で例えばテキストを配置します。メディアジェネレーターの
タイトル及びテキスト、デフォルトを配置します。文字を打ち替えます。フォントサイズも調整します。中央揃えで、2行目は小さく。フォントも設定。そして位置と大きさを変えつつ、詳細設定から行の高さの設定ですね。色も入れます。そしてアウトラインを入れます。再生すると、こんな感じですね。まずこれが縦型全画面で作る方法となります。ベーシックな一つ目の型ですね。では次に真ん中に表示するスタイルですね。こちらで進めていきます。イベントパンクロップを開いて、プリセットを今回は4対3で作っていきます。そして背景を入れます。単色、背景で、色を変更します。こんな感じですね。下に背景があって、その上に動画があると。そしてこういったスタイルの時、YouTube ショーツなどで公開する際は、この画面の下の部分ですね、ここに情報、テキストなどが表示されたりしますので、この中央のメインの動画、少し上に移動するといったこともよく行います。そういった際は、この真ん中の動画のトラック、ここのトラックモーションを開きます。このトラックモーションは、このトラックですね、横にずっと配置してある素材の位置と大きさを一括で調整できるものとなります。ここではデフォルトに戻して、上に移動します。横の移動をロックしておいて、こう、縦だけにドラッグできるようにして、少し上に移動します。このように配置することができます。合わせてテキストの位置も微調整と。こんな感じですね。このように作ることができます。ではこれでベーシックなレイアウトができたので、次に BGM を載せていきます。音楽ファイルを読み込みます。一旦ループを解除して、で例えば、ここからのフレーズですね。こういった時は波形を見ながら矢印キーの上で拡大して、最初の音のところですね。ここで分割します。S キーを押して分割。そして手前が不要なので、デリートキーで削除。そして左に移動します。少し調整します。そして後ろも合わせます。時間をクリックで移動して、S キーを押して分割、後ろをデリートで削除。そして少しだけフェードアウトを設定します。オーディオの右上を左にドラッグ。こんな感じですね。ショート動画、公開するとループで再生されますので、ループの状況も確認しておきます。何もないところをダブルクリックすると、この動画の範囲が選択されますので、この状態でループをオンにします。そして確認します。
例えば、今回短い動画なので、ここから音楽2フレーズになっていますね。こういった時は、1フレーズ目の終わりで切ってしまうと、ループは気持ちよかったりします。こんな感じですね。こんな感じで区切りがいいところで終わるようにしておくと、ショート動画的にスムーズにループするような形になります。こういった使い方も場合によってはおすすめです。長さ全体を合わせておきます。これで必要最小限のショート動画の型は作ることができました。あとは少しアレンジなんかを加えていきます。例えば、これ今動画一つで作っているのですが、この途中ですね。で分割します。そして分割した片方ですね、イベントパンクロップを開いて、少しアップにしてみます。こうすると、少しアクセントが作れると。そしてこの画面の切り替わり部分ですね。コントロールとオルトを押しながら左右にドラッグすることで切り替わり位置を調整することができます。続けてもう一つ、この動画内のテロップなんかも入れていきます。テキストを置きます。動画の上に移動して打ち替えます。今度は猫が喋っている風にしていきます。こちらは背景を設定してフレームをつけていきます。詳細設定からまず色を入れます。不透明度を上げて、色を入れます。この状態で背景をテキストにトリミングにチェックを入れます。するとこんな感じですね。色を調整して、大きさと位置を調整と。表示の開始を少し後ろにしておきます。こんな感じとなります。少し位置を調整しておきます。このように画面上にテキストが追加できます。では最後にこの動画に効果音を載せていきます。例えばこのカットの切り替わり部分ですね。ここに音を入れます。効果音をドラッグで下に配置。このカットの切り替わり部分が音の始まりになるように調整します。こんな感じですね。さらにもう一つ、このテロップのこのテキストの表示ですね。ここにも効果音を入れます。猫の吹き出しのような形になっていますので、猫の鳴き声を今回は入れていきます。テロップの表示スタート位置に音の始まりを合わせます。こんな感じですね。そして音量を調整します。今これ音量ゲージ赤く振り切ってしまっているのですが、これは絶対に振り切ってはいけない部分になりますので、効果音や BGM の音量を下げて調整します。音量の上げ下げ、トラックごとはここを上げ下げすると、この2つ同じトラックに並んでいる両方の音量が上げ下げできます。ただ今回は画面切り替えの音は大きくないので、鳴き声ですね。この鳴き声の音量だけ少し下げます。そういった際はこの素材のゲインを少し下げます。
BGM も少し下げておきます。BGM の原因を調整。こんな感じですね。これで完成したので全体を確認します。ではこれで編集が完了したので動画を書き出していきます。動画の書き出しは動画の書き出す範囲を選択して、これですね。ファイル、名前を付けてレンダリングをクリック。一番使いやすい形式としては、フォーマット、Magix AVC AAC MP4 を選んで、テンプレートからインターネット HD の9対16ポートレート、こちらを使用します。パソコンに GPU が搭載されている場合は、こちらの NVENC と書かれたものを使うと処理が早く終わる場合がありますので、こちらはお使いのパソコンの環境に合わせてどちらが最適か試してみてください。今回は NVENC ではない通常の方で保存先を選択。名前を付けます。そして保存をクリックしてレンダリングをクリック。これで完成です。保存先に動画が作成できています。このようにレイアウトを作ってメインとなる動画や画像を並べて BGM、効果音を足すだけで簡単に作ることができます。そして最後にもう一つ、ショート動画のよく使われる型3つ目として、この真ん中に配置した動画を背景にぼかして拡大して使うといったものですね。こちらの作り方をご紹介します。そういった表現を作る際はエフェクトを使います。トラックのエフェクト、トラック FX をクリックして、ブラックバーフィルを追加、OK。このエフェクトを使うと簡単に作ることができます。今これ少し上にずれているのですが、このエフェクトを使う際はトラックモーションをデフォルトに戻します。トラックモーションでデフォルト。そして1はエフェクト側で調整します。例えば、前景1。これで、この中央の動画を移動させることができます。この設定、横、縦の2つの数値があるのですが、左が0、右が1になっていますので、0.5 がちょうど中央になるといった形となります。サイズ調整もできますし、シャドーブラ、このドロップシャドウですね、影の落とし具合なんかを調整もできます。そして背景の位置。大きさ。ぼかし具合。こんな感じで、この背景ぼかしスタイルも簡単に作ることができます。以上がショート動画の基本的な作り方となります。全画面表示、真ん中に表示、背景をぼかし。この基本的な3つのスタイル、どの手法もベガスプロで簡単に作ることができますので、ぜひチャレンジしてみてください。今回は以上です。またお会いしましょう。